ったので15分早く入場できます。すっごいもう人がいっぱい。まず早く入れる15分で一番人気の美女と野獣並んできます。ゴー、わーい、ディズニー。今は8時25分、あと5分で中に入れます。ホテルに入った私たちは15分早く入れて、他の方は45分から中に入れます。15分早く入れるから本当に嬉しい。美女と野獣に到着しました。ディズニーの結構奥にあって、すっごい走りました。走ってやっと到着したら、もう見てこの行列、今で25分待ち。でも通常来たらだいたい2時間から3時間ぐらい待つみたいなので、本当に25分で乗れるっていうのは本当にラッキーです。実は美女と野獣、私本当初めて入るんだよね。だからもうすっごいドキドキ嬉しい。90% だったんだ。朝降ってないから大丈夫かなと思ったんだけど、終わったら雨降ってるのでカッパ来ました。せっかくのディズニー雨で残念。さ、雨だけど次のアトラクション行くぞ。行きます。ちょっと雨が強くてひどくなってきたので、ホテルに傘があるのでホテルまで戻って傘取りに行こうと思います。
無事に傘取りに来られました。雨がすごく強くなって本当に傘取りに来てよかったんだけれども、傘取りに来るだけで1時間時間ロスってしまいました。でも夜までいること考えたら傘は絶対必要なので、なんで傘持ってこなかったんだろう。気持ちを入れ替えてランド行きます。これマフィー、ストロベリーマフィー。いくら？1100円。フレークついて1100円ね。単品だったら550円。これで1750円。ちょっと高いけど、まあ夢の国だからね。はい、早速食べましょうか。はい、食べましょう。どんな味する？まあるよ、ずっと。ママ、じゃあ飛べる飛べる。はい、こっち向いて。今から何見るの？わかんない。ミッキーのヒルハンマジック見るんだよ。二人ではメガネかけて。かけられないかな。まっすぐだから嫌だ。あ、かわいい。はい、ピース。はい。よく見るがいい。この部屋には窓も扉も全くない。はい、今ホーテッドマンション見てきました。レン君どうだった？楽しかった。ちょっと怖かったけど。怖かった？うん。ママは久しぶりに乗って楽しかったよ。次何見る？わかんない。わかんない。どこ行こうか。また乗りたい。レイクこっち向いて。レイク。靴履いてみます。強くなってきちゃったので、外で待つアトラクションは諦めて建物の中を楽しんでます。で、次はステッチのエンカウンター見に来ました。待ち時間は15分でそんなに待たないので良かったです。
でした。でもパレードの代わりに最後ミッキーとミニーのショーが見れたので良かったです。乗りたかったアトラクションが乗れなかったけど、普段乗れない中の結構いっぱい乗れたので、子どもたちにはやっぱり中のショーの方が良かったと思います。が最後の8時半からスペースマウンテン乗って帰ります。スペースマウンテンってすっごい速くて、ジェットコースターなの。リン君怖くないかな？やだ、行きたくないよ。じゃあ行ってきます。行ってきます。雨がすごいよ、寒い。リン君ギリギリ乗れました、よかった。これが120センチ。そうだよ、102センチ。レッスンは OK です。はい、ピけど、ちゃんといい子に待ってたから。何もらったの？お手紙。そう、お手紙もらったの。いい子にしてお母さんのこと待ってて偉いねって。いや、スペースマウンテンすごい久しぶりに乗ったけど、ちょっと酔ったし、あれはね、やっぱりレン君乗らなくてよかったわ。7月の31日でスペースマウンテンは終わってしまうっていうことを乗った後に聞きました。だから乗ってよかったなって思いました。また新しいアトラクションができるみたいです。レン君、ディズニーランド一言どうだった？初めてのディズニー。楽しかった、めちゃくちゃ。でも雨降ってて悲しい。残念だった。今度はパパとレオ君も連れて一緒に行きたいと思います。バイバーイ。バイバーイ。映ってる。これダメじゃない？ニャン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 。おいしい？うまい。